案ずることはございません。傷は不幸ございますが、私がついております。賊どもは逃げました。大事はございません。ひとまずは皆が待っておりますので、まだまだすべきことがございます。愛子、そなたなしには皆何もできぬ。拙者もしかり。私もでございます。我々はどちらかが欠けてもいけませぬ。愛子、生きておったか。愛子、待て。愛子、まことにそなたであるか。愛子、どこへ行く。身に覚えのない地なれど、どこか気懐かしくある。女がここを通ってはおらぬか。あるいは通ったやもしれぬ。はっきりと申し下され。見たのであるか。この先じゃ。されど心してまい。ここは汚れたち、恐ろしい病に侵されておる。かたじけない。承知いたした。汚らわしい、汚らわしい。肌焼ける。下がれ。どうしたというのだ。くわー、死ぬぞ。汚れなし生き生きも。わしはお前などにやれん。この者のけども自らを蝕んでおるようじゃ。汚れなき者。
アイコ、待て。待つのじゃ。武士か、馴染みのない顔。気安く振る舞うでない人殺しか。思い違いでござろう。拙者は切られるべき者にのみ刀を抜いたまでじゃ。そのようなたわごとをよくも軽々とは。誇りはないのか鬼め。待て、くさばれ。この橋は崩れるんだろうか。頭を下げや。ひれ伏せと言ったのじゃ。わしに屈せや。食わねば。鍵だけでは止められない。泣き者。
刀を抜くなかれ。拙者も武士道を志す者。ほらを吹くな。お前は罪なき者どもの血を浴びておる。拙者が多くの者を黄泉に送ったは事実。されど罪なき者は一人もおらぬ。頼む、今誰も死ぬことはない。拙者は皆が村で斬られるのを見た。それでもお主は和平を口にするか。誇りなき化け物め。この者どもは拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えておる。拙者が相手した輩であろう。武士だと。ここに拙者には下せぬ。いかにしてこのような。分かっておる。わしらも皆道をなくした。なんと、村一つ失われたとでも申すのか。そうかもしれぬ。もしくはただの幻想か。そなたの言葉は道理にかなわぬ。頼む、何が起きたのじゃ。進むのじゃ武士よ。望みを捨てるでない。拙者の言い分は聞いてもらえぬだろうが、お主を傷つけるつもりは毛頭ござらん。一度は図られた身、二度はない賊よ。頼む。拙者もお主と同様に嘆いておる。敵は同じである。共に力を合わせようぞ。化け物、貴様は全てを奪った。拙者のうち同志、誇りまでも。お主は思い違えて。今よく分かった。
様の忍びが拙者の思いに幕を引く。拙者は前へ進まねばならぬ。何があろうとも。アイコ、どこへ行く？落ちる！お前は落ちる！この湖は泳ぐには深く冷たい。荒神のようにおろそかないかだであるが、こと足りよう。殿、されどお主が斬られたのを上川村で見たはず。そなたが生きておると知っておれば。お主、
我らを見捨てよって我らを朽ち果てさせたのじゃ。拙者はまやかされたのじゃ。多くの者が亡くなった。お主が名誉ばかりを欲したからじゃ。そうではない。拙者は奴を止めようと。お主は誓いを破ったのじゃ。一体何が起きたのじゃ。この汚れた血はお主に何をしたというのじゃ。どわしのじゃ、わしのじゃ。いや、わしのじゃ、わしの、わしの。いや、わめよ、決まんな。じゃあな。Ah!
お願いだ、そいつを入れんだくれ。とっさげ塞ぐだけでは死滅なくて、なななななな、くっちゅう、全て食っちまった。腹が減りすぎておったんじゃ。ではお主もこの地のものだ。わしのようにここにおる全てのもののように。淡い光が差しておる。
強き者、気がらなき者か。抜けねば。強き者。痛烈な痛み。わしらからこれより何をするというか、もう十分なくしておる。何のことじゃ。橋だ。もはやわしらは帰ることはできぬ。拙者の重みにも耐えられぬなら、そなたの重みにも耐えられまい。他に戻る道はないのか。道などない。汚らわしい。わしは汚らわしらねば。何をしたのじゃ。どうか許しておくれ。ご自分を責めることなどございませぬ。あなた様は静寂をお持ちくださいました。私はそれまではおののくことしかできずにおりました。私は
黄泉の者となり申した。しかと受け入れたのです。拙者は遅すぎたのじゃ。そなたをあのような鬼の手にかけさせてしまおうとは。されど拙者もここにおる。そなたのそばで静寂とともに。私もそうしていたく存じます。されど叶いませぬ。今しばし、あの人殺しは今も生きております。カゲロウを止めなければさらなる命が奪われることでしょう。黄泉の深みがあなた様を呼んでおられます。そこで斧が道をお選びください。代償は非常に大きゅうございます。奴は全てを奪った。必ずや影楼目をひれ伏させ叶わぬ命乞いをさせるのじゃ。あなた様がそうおっしゃるならば、落ちる道も戻る道、そなたにもう一度会うことは叶うか。一度だけ、もしくは